汚れた君は嫌いだ、君を汚したあいつも嫌いだ。なんとなく気づいていたけど、私だけじゃなかったんだよね。痛い片手に押し見なきゃよかった、悲しくなった、認めたくなかった。最近構ってくれないのはいつがいたからなんだね。今日も私からのライン、汚れた君は嫌いだ、君を汚したあいつも嫌いだ。なんとなく気づいていたけど、私だけじゃなかったんだよね。君にあげた好きを返してよ。既読のつかないままの LINE、 今頃あいつとベッドイン、それでもいいから、いつでも戻ってきていいから、前みたいに好きって言ってよ、私だけに優しくしてよ。ダメかな、好きなドラマも好きなゲームも全部君の好きが私の好きだったのに、嫌いな人も過去の話も全部共有してたのに。汚れた君は嫌いだ、あいつも嫌いだ。もう私に触れないで、優しくしないで、行かないで。行かないで。ゆりチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、ゆりです。今回はリリアさんの浮気されたけどまだ好きって曲を歌いました、はい、曲名やばくね、やばいね、すごくない、一瞬さ怖いように聞こえんじゃん、うん、浮気されたけどまだ好き、いや怖いっすかね、うん、かわいそうだし切ないけど、そうだ、ただこのリリアさんの声がすごくない、確かにめっちゃいい、リリアちゃんなのかな、リリアさんなのかな、3だよね3だよね、でもねすごく果てしなく年下だよ、あそうなんだ、もう果てしない、果てしないの、果てしなく年下、果てしない、すごく若くて、うん、テレビにも出てたんだよね、えそうなんだ、一回俺見たもん、歌ってた、でもね顔出しをしてないみたい、あそうなんだ、うん、どんな人なんだろうね、気になるね、ね、なんかさ歌手だからこう歌声とかメッセージとかでさ戦ってるわけじゃん、うん、だからさめっちゃ顔は別に何でもいいけどさ、うん、ちょっとこうやって隠されると気になるよね、確かにわかる、しかも結構若いんでしょ、若い、若くてこの歌詞をかけるってこと、恋愛経験豊富なのかな、ね、
これが本当の話だったらね、どうなんだろうね、うん、その聞きたいな、気になるね。リリアさんコラボしてくれませんか。ここから下しか映さないんで、そう、ね、写真も撮りません。だからよかったら、本当に俺歌声がめちゃくちゃ好きでさ、うん、高い可愛い声っていう、ああいう声でさの裏声とかめちゃくちゃ好きで、はいはい、聞きたい。本当に聞きたいやつだよね、うん、しかも若いんだよ、うん、ね、でもなんか他の曲もさ、うん、あ、それこそアレ君とかともね同じ曲一緒になんかやってた気がする。そうなの、バーカっていうさ、わかる、そう、その曲フィーチャリングしてるよ、バーカってやつ、バーカ、そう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 、俺それ聞いてて、うん、最初それで知ったのかな、どっちから先に知ったか忘れちゃったけど、めちゃくちゃいいよ ね、 いいよね、声がやっぱいいよね。しかもあの二人だとすごくさ、うん、ね、声がどっちかっていうと結構さ脱力系じゃない、あ確かに、こういう、うん、なんつうの、柔らかい声でさ、すごい癒される声、うん、癒し声、アレ君もさ男性だけどすごく癒される声じゃん、うん、なんか海で聞きたくない、海岸線を歩きながら聞きたい声っつうの、わかる、わかるわかる、なんか俺の声とかはさ、うん、海岸線じゃないよ、なんか雑踏だね、雑踏。なんかごちゃごちゃしてるとこでもでかいから声がバーンっていくけど、なんかすごくね、焚き火とキャンプファイヤーとかしながら聞きたい声をしてると思う、落ち着く声、うん、リリアちゃんとか、だからね、一緒にキャンプに行ってこう焚き火を焚いてさ、コロナが終わったらギターを渡して曲歌ってもらってもいいですか、いいねそれ、まあまあ会ったことないからね。まあ無理な話ですけど。でもね、本当にこの曲すごく良くてさ、うん、これってさ、嫌い嫌い言ってるけどさ、うん、嫌いじゃないじゃん、なんか自分の曲みたいだな。大嫌いだよって言ってるけど大嫌いじゃないじゃんこれ。でも最後行かないでって言うんだよ。そうね、この好きだけど離れられない心みたいな、俺も書いたじゃんそういうの、うん、10代だきっと、10代、うん、マジキャンプ行けねえけどさ。10代の時そんなこと考えてた、いや何も考えなかったな、壮絶な恋愛をしてるのかな、ね、気になるね、本当に会ってみたい ね、 ね、リアさん浮気されたけどまだ好きっていう曲、なんかねよくねネット記事とかに載っててさ、うん、その時に自分の名前も載ってて、よくね一緒にね同じ記事に入ってるのがあったりして、ああ、すごく勝手に親近感これは湧いてる。ネット上ではコラボしてるって、そう、ネットの記事ではよくコラボしてますよね。リリアさん。ということでね、いつか僕のチャンネルに出てくれるってなった時はインスタグラムでダイレクトメッセージなどね送ってくださるととても嬉しいです。はい、リリアちゃんの、リリアさんの、勝手にちょっとちゃんと言ってチャラいんだけど無理なんですけど、出ちゃってるね、いつものが、いやふざけんな。リリアさんの浮気されたけどまだ好きという曲、とても透明感のあってすごく素敵な声ですごく癒されるので、皆さんぜひ聴いてみてください。それでは皆さん、チャンネル登録とグッドよろしくお願いします。バイバイ。チャンネル登録お願いします。